にちは、 AKB48 ハルピョンこと橋本春奈です。マッサージ終わり、マッサージ帰りの橋本です。そして今から美味しそうなご飯を食べます。いや全然痛くない、むしろもうちょっと強くてもよかったかもってぐらい。なんかでもその自分でなんか日頃から自分の体をいたわってマッサージしてあげようって思ういいきっかけになりました。ちょっとさ、トッピングにチーズをさつけたんですけど、このチーズが溶けそうにないので一瞬チンしてきます。やばそう、また悪魔が食べる食べ物を作り出した。チーズがあるだけですごい。なんか今日のこのすいませんね、あの今日のスタンドがビヨビヨで、そうなんかこういう感じのタイプのスタンドなんですよ。だからもしかしたらみんな画面、私が画面触れば触るほど画面酔いしちゃうかもしれないんですけど、気をつけて。でもチーズを溶かそうとしてさ、他のところまでめっちゃ温めたからさ、あっちあっちだ。
なるべく触らないようにするね。だから。オンラインお話し会に備えて Wi-Fi ルーター交換した。やばすぎ、強すぎ、すごすぎ。やばい、アンケート書いてない。今日の5時まで今書かないと間に合わない時間にリハが始まる。4時前ぐらいまで配信します。だからそれまでは、それまでに書くね。あと1時間でも半分ぐらいまで書いたの昨日。うん、あと半分頑張る。とりあえずご飯食べる。今日はエイトが誰もいない。気持ち寂しいけど、あやみんと、まず大先輩サホさんがいるだけで安心なわけさ。で、あやみも安心だし、えなみちゃんも一緒にいて楽しいし、最近平田ちゃんといっぱい喋るように、ちょっとずつだけど喋るようになってきたし、太田ちゃんまだ謎だけどそうなので楽しみたいと思います。うん、先輩いるだけでやっぱ安心する。自分が一番先輩じゃない安心感はある。サホさんはすごいしっかり、サホさん、ん？サホさんってすごくしっかりさんだけど、どこかポワポワ感があるからそれも落ち着く。熱い、熱いけどうまい。チーズおいしい。ちょっと飲み物持ってくる。
今日はアップティーのイベントだから意識高めでアップティー着てきました。でもここで着替えてから行くので何も関係ない、うん、悲しい。でも気持ちいいよね、アップティ。今日はアップティーのイベントに参加するぞっていう気持ち。本当はオムライス屋さん行きたかったんだけど、でも一個まるまる全部食べれる自信ないなって思って、今日の今のお腹の状態で。そんなめっちゃお腹空いてるわけじゃなかったんですけど、なんか食べたいなと思って。でも残すのは私はすごく好きじゃないので、テイクアウトにすれば自分が好きなタイミングで食べれるし、だからテイクアウトにしました。この事務所にいる間だったら何回でもチンできるし。そう、でもオムライスはふわとろで食べたいから、オムライスをテイクアウトすると卵が固まっちゃうじゃない。だからオムライスはやめました。ちょっとずつ冷めてきた。冷めてはない、程よい温度し。
食べ過ぎるなんてことある？そんなこと絶対ないんだけど、うち。そんな5個も6個も食べたってこと？それは自分のせいや。うん、水がいい。待って、水持ってくる。自由すぎ。ゆきたんと喋ってた、ごめん。ゆきたんがいた。ただいま、水。アップティーヤーって言っといて。もう遅いか。てかうちのって分かったの。おりんちゃんすごすぎ。もう泣けちゃう。あの子は本当にいい子。え、だから、え、今からアップティーに来るんですよね。だから今からアップティー来る、行くんだよっていうことを言っといてって話。今からアップティーやねんって。今からアップティー行くねんって言っといて。もう遅いけど。もう見送り終わってるから遅いけど。
今週梅雨入り、来週じゃない？私の予想ではまだだよ。ハルピオ予想と天気予報予想どっちが正解かな。待って、来週っていつからが来週？21ぐらいから、まあ、ギリ今週なのか。1週間以内梅雨入り、今週か来週か。まあでも1週間以内だと思います。私もてか前髪マジでいい長さなんだけど、まあ、もうちょっと切ってもワンチャン良かったかなって思うけど、でもまあまあいいや。お腹いっぱいになってきちゃった。え、これってさ、これってチンしたらやばい？プラ、これもプラか。めっちゃそのソースが入ってる。これはチンしたらやばいかな。もともとあった方に入れといた方がいいか。こっちは多分良さそうだから、ちょっと後で食べるから、ちょっとお腹いっぱいになってきちゃった。後でメイクの時とかに食べます。よし、ごちそうさん、ごちそうさまでした。よし、アンケートを書き始めます。なんて書こうかな。言葉にすると出てくるんだけど、文章にすると出てこないんだよね。
そう、こんにちはしか流れてこないから、もうアンケートしか書かないよ。こんにちは。紙じゃないです、文面で送ります。アンケートは最近はそうですね、もう携帯が多い、携帯というか文章が多い。え、待って、アンケートもう一個ある。待って、これはいつまで締め切り、ちょ締め切りだけ確認させて。17、これは一旦いいや、明日まで。
ちょっと一旦とりあえずこれだけ終わらせて、この明日までのアンケートは今日の移動中にやります。ちょっとこれはもうリハ前にスタッフさんに送らなきゃやばいので、集中してますけれども、コメントがこんにちはしか来ないので集中してます。これむずい。むずいアンケート。むずいな。そうですよね、質問はみんなわかんないから、なんだろう、
なんか変な回答にしよう。変な回答、変な、違う、なんかおもろい、なんか違うのよ真面目に変な回答にしますっていう意味ね。そう、そう、質問がおもろいから。変な、変なアンケートです。変なアンケートじゃない。変な回答。理由とかないんだけど。面白そうだと思ったから。
よし、できた。遠藤智子ちゃん役、橋本春奈。オッケー。ちょ、変なとこあるかな。ちゃんと読み直そう。あの、心の中で読んでます。心の中で読みつつ声になんかほんのり出てます。よし、オッケー。ちょっと付け足した。わかりやすいよ。オッケー。マネージャーさんに送ります。マネージャーさーん。誰から来たっけ、このアンケート。この方だ。お願いします。完成。さっきさ、ビタミンをさ、ビタミン、美容液、ビタミンの美容液を塗りたくったのよ。したら顔なんかちょっといい感じに保湿ペタペタちゃん。でも後からメイクするから一回メイク落とすけど、メイク落とすっていうか、その一回水で全部洗うから戻るけど、この保湿感は。ありがとうございますかな。正解早い。見てくださるのもありがたい。感謝。すごい大事。うるおい 100% で生きていこう。
チーズケーキもあるの、丸いやつ。でもこれはリハ頑張ったら食べます。これも後でチンして食べます、リハ終わったら。あと30分ぐらい喋る。何？ AKB に関する緊急、 AKB に関するシークレットの企画、何それ、マジで気になる。こちら関係ある？そう、ずっと言われてたのよ、それが。マジで一生気になってる。何もわかんないからさ、うちらもさ、こう何も言えない。あれかな。もしかして。UPT48 作っちゃう？UPT48 本拠地はアップティーの会社がある石川。行くかも。行っちゃうかも。うん。富山超近い。でも芸人とかじゃないかも。ごめん。日本にはのさいるじゃん。行っちゃうかも。え、どうしよう、これ本当に笑い事じゃなかったら、待って、やばいって。さすがに。そう、アップティー48最高じゃない。兼任なら OK？ じゃあ話があったら兼任なら OK って言うわ。ほんと今これネタにしてるわけとかじゃないですからね、他のあれを。あの、私が適当に言ってるだけなんで、はい、私が適当に意味わかんないこと言ってるだけなんで、なんか気を悪くしないでください。家入れレオさんっていつの間に金髪になったん？
今めっちゃ田口真中ちゃんかと思った。なぜかフルネーム金髪の外羽だったからめっちゃ真中かと思ったら違った。ビビった。皆さんこんにちは、 UPT48 です。いいと思う。本当にうちらも聞いてないからマジで適当に言ってます、ごめんなさい。推し編の可能性、あ、そうですか、どうぞありがとうございました。グループ変わって推し編すんのはちょっとそっかってなるわ、うん、いやそれがさ海外に行って本当にもう会うのがすごく大変になるとかだったらさ、まあそっかってなるけどさ、日本だぜ、うん、って思っちゃうな。衣装は T シャツのみ。ああ、そっか、アップティ。そっか、衣装はアップティだけ？なるほどね。そうだよね。でも自分で帰れますもんね、いつもあのいろんなあれにいろんなのに帰れる。グッズも T シャツばっかり、それは嬉しい。石川なら住みやすそうだし移住します。絶対ピョンズ移住者はでめっちゃ出てきそう。哲也さんハートありがとうございます。絶対ピョンズ移住者増えそう、マジで。石川に普通になんかそれぐらいの気持ちありそう。まあもちろんそのなんて言うんだろう、ね、こう難しい人も絶対そりゃいると思うけど、普通に石川なら行くかもとか言いそうみんな。そう、富山もすぐ旅行で観光できるっしょみたいな言ってくれそう、うん、待ってるわ。今日の場所ってどこ？神田。神田何ホール？スクエアホール。ありがとう。北陸イベント多めね、よろしく。 UPT よろしく。え、てかさ、あれ出たい、
待って、でもこの発表だったらちょっと気まずい空気になるから、ちょっとウィバースだけにしとこう、送るの。リバースだけで、普通に よし、あと15分ぐらい喋る。もうこのアップティーの話は終わり。本当に私も知らないよってだけ。とりあえず上手集合、よろしく。あとはなんかあるかな、話しておきたいこと。今日はこの後バタバタしそうなので、配信特になしです。この後はメイクもちゃんとメイクします。顔可愛くします。あとはあしたは午前中ぐらいにメイク配信かな。寒くなってきた。エアコン。あ、え、言った？行かない旅です。行かない旅です。今日放送らしいです。山梨放送が見れる皆さん、よろしくお願いします。あれ、アップティーのさ、イベントのさ、フリブイってさ、うちこっちには保存してないのっけ？してないのか。iPad にした。なんかボリビア2周らしい。知らなかったんだけど。うん。
普通に1週間隔でうちいたんだけど。ボリビア2週なの？多分盛り上がりすぎたんかな。あんま覚えてない。いや普通に私は一周だと思ってたんだよね、ボリビア。だから多分それが編集が多分、いやここも使いたいここも使いたいで、このアベマの映像も載せたいってなったら多分全部使っちゃったみたいなあれだと思います。はい、まあでも全然楽しかったんで、ぜひ見てください。あのペルー編がとりあえず公開されてるので、あの YouTube でペルー編ぜひ見てください。 TVer で見たとは思うんですけど、 YouTube でも見てください。何回でもいっぱい見てください。ペルーって北海道から鹿児島まですっぽり収まる、すっぱり入る長さなんだって。そりゃ長いわ。いや、どういうこと？あんたうちのパフォーマンス知らんやろってコメントあるんだけど、 AKB での橋本さんより行かない旅の橋本さんの方が100倍可愛い。絶対うちのステージ見たことない、この人。ねえ、絶対うちのステージ見たことない。怒るよ。絶対うちの初期の頃のステージしか見たことない。今見に来て、今来て待ってる、よろしく。え？でももう一人いた。AKB で活躍している橋本さんにはドキドキしないけど、この番組で出ている橋本さんにはドキドキするね。どういうこと？え？わかるよ。ねえ、怒るよ。怒っちゃうんだから、そんなに言われたら。アルピョン、そんな何人にも言われたらあるよ、覚えちゃうんだから。一人じゃなかった、つらい。つらい。いや食べられてないし。食べられてないし、コメントパトロールしてる。地上波出してもいいんじゃ、嬉しい、ありがとう。ありがとう。杭をプレゼンされている時の橋本さんの表情が楽しい。最低。ねえ、あ、ごめんなさい、最低とか言っちゃダメ。ダメだからね、本当に本当に結構辛かったんだから。
いやでもこれを見た後に本当にあの行かない旅じゃなくてあの東出ひろゆきを置いてきた見てほしいみんなに一回なんかいろんな気持ちになるしここでなんかこんな笑顔でこう東出さんがいろいろ語ってくださってたこともなんか東出さん自身もいろんな思いを持ってこう旅というかこの置いてこられてたんだなっていうのがすごい感じて、うん、なんかね改めて見るといいですよ。改めて見ると改めて見なくても普通にあの全然なんかいろんな感情をなんだろう呼び起こすじゃないけどいろんな感情にさせてくれるなって思いました。うん、あと人間ってやっぱ一人になる時間って大事なんだなって思った、うん、し多分私昨日めっちゃアップティーじゃないアップティーのラインが動いたからアップティーって言っちゃった。あの昨日ウィバースをいっぱい動かしてたと思うんですけど見ながらそうだなっていう気持ちになりました。みんなもぜひ見てください。ということで今日の衣装は何でしょうか。楽しみにしててね。それではそろそろランキングに行きたいと思います。ちょっとかみて集合よろしく。ピョンズかみて集合いきます。1位エイダッシュアットピョンズさんありがとうございます。2位鉄道ナイトアットピョンズさんありがとうございます。3位マジカナバナナアット神田スクエア前で暇してるな。ごめん待ってて待ってかみてで待ってて。4位イバジュンさんありがとうございます。5位ともゆきさんありがとうございます。6位トラック野郎とゴリさんありがとうございます。7位てつやとはるぴょん大好きありがとう。8位あきら852さんありがとうございます。9位しほさんありがとうございます。10位ころ待ってこのさあいや合ってる。10位コロポックルさんありがとうございます。11位朝日さんありがとうございます。12位ローエンさんありがとうございます。13位熊高さんありがとうございます。皆さんありがとうございました。また明日は午前中目にメイク配信を多分するよっていう感じかな。昨日ってドボンタイムしたんだっけ。うち結局あの後したわ。ちょっと短かったけどしたか。携帯充電しなきゃ。充電ないということで私はこの後リハ頑張ります。そしてご飯も後から食べて今日も一日頑張るぞ。おー風邪ひかないように熱中症にならないようにだけ気をつけてしっかり頑張ります。姿勢よく。それでは皆さんありがとうございました。またアップティーの神田スクエアホールで、それかなんか配信、その私たちのステージが終わった後20時45分頃から
なんか配信があってそこでなんか発表みたいなのがあるみたいなので、ぜひそちらも楽しみに。私たちも本当に何発表されるのか分かんないんですけど、ぜひそちらも楽しみに見ていただけたら嬉しいなと思います。それでは最後にキャッチフレーズをして終わりにしたいと思います。はい、次のようにぴょんぴょん飛び跳ねるのは春。ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプで9967盛り上がりの皆さんに切ってきた映画をお届けしちゃう、富山県出身春ぴょんこと橋本春菜でした。それではまた後でスカンダでお会いしましょう。バイバーイ、またねー。